見えんし。アメリの手でさ、私の身長と同じぐらいで私の目線これやもんやめてマジで。じゃあ撮って。やだやばいって。なゆちゃんやで。知ってる。アミなゆちゃんにメイクした元気を。あれだよ可愛かったよ。T シャツ作ったんよ、なゆちゃんたち。作ったでしょ、プリントだけやけ。やばい。あ、3曲この状態ちょっと死ぬかも。無理やな。まだ点数持ってないのに手が死んじゃう。やつやばいよ、点数。いやでか。今日なんかちょっとデコってんねや。でもなんか7時までに完成するんだよ。6時半。やばい。さあ、狭い空気は目も悪いけん見えんのよな。怒ってや。怒ってや。で
けど、先ほど出たシノーメロマンスからトゥオーノにギターがいなかったので助っ人として来てもらってます。ありがとう。ありがとそれでは次の曲に行きたいと思います。次の曲は、バックナンバーで高根の花子さんです。聴いてください。う
のクオノっていう名前なんかなって思ってくれた人もいるかなと思うんですけど、クオノっていうのは雷のイタリア語で、雷っていうのは助っ人だから大ちゃんは残されちゃうんですけど、それぞれメンバーの頭文字を並べたら雷になるので、雷でクオノにしました。これ今見てもらえたら嬉しいんですけど、この T シャツ、実はこれ手作りで、私たちの友達のつむぎちゃんが来てくれてるんですけど、ここに来てくれましたね、こんな感じですね。はい、で、それでは次の曲に最後の曲に行くんですけど、最後の曲に行く前にみんなでちょっと歌ってほしい部分があって、それを練習したいと思います。最後の曲はバウンディの怪獣の花歌です。それの最後の方に眠れない夜にって眠れない夜に手を伸ばして眠らない夜をまた伸ばして眠れないまだね、そんな夜に帰ろうになる最初の方を歌ってほしくて、すいません、ちょっと歌詞がこれをやってほしいので、今からいっぱい練習します。で、いけるなって人は練習の場合からもうバンバン声出して歌ってほしくて、もしまだちょっと不安だよって人は練習の時は聞いといてもらって、本番はバンバンに声出してください。お願いします。じゃあ練習行ってもいいですか？いきますよ、それでは。ねぼんな眠らない夜手を伸ばして眠らない夜また壊して眠ってないそんな君でいないのにな懲りずに眠らない夜手を伸ばして眠らない夜また伸ばして眠ってないそんな夜に歌怪獣の歌。こんな感じです。皆さん大丈夫ですか？それでは最後の曲に行きます。皆さん歌ってくださいね。怪獣の花歌です。聴いてください。思い出す